第1試合、セミプロ大和MUAYTHAI52kg契約3分2ラウンドを行います。青コーナー、渡辺勇真選手、大和ゲートより入場です。赤コーナー、羽生槙徒選手、大和ゲートへに入場です。青コーナー、SUNCOSMO GYM所属 M-1 ジュニア50kg級王者、渡邉勇真。赤コーナー、vsジム所属大和MUAYTHAI55kg級王者、NEXT レベル中四国2階級王者、羽生槙徒。
板場に入ります。セコンドとセコンド。ファイナルラウンド。残り時間10秒。判定に入ります。お待たせしました。それでは判定の結果をお伝えします。ジャッジ A20 対17、赤羽生。ジャッジ B20 対18、赤羽生。ジャッジ C20 対18、赤羽生。以上3対0をもちまして赤コーナー羽生選手の勝利です。
見事勝利した羽生槙徒選手へ盛大な拍手お願いします。